窓を開けて小さくつぶやいた How are you? 誰もいない部屋で一人もうに朝が来たよ土砂降りの朝がティックタック私のネジを誰か巻いてしなくちゃ暗い涙の跡を隠すためもう口癖になったまいか昨日の言葉がと頭をよぎるもう君には全然期待してないからそりゃまあ私だって自分に期待などしてないけれどあれは一体どういうつもりですか一向に進まない支度の途中朦朧とした頭で思う